年もこの時期が来るのはもう予定を入れておりましても、しっかり準備を進めてやってまいりました。まあ続く、まあ、曲の方はもう司会の方が紹介してくれたので、もうあのぐちゃぐちゃ言いませんが、もう2曲目の方いきたいと思います。哀愁バイオレットいきたいと思います。イエーイ。12本の弦しかありません。この12本の弦をうまく響かして演奏できるように
なんでデバッグに近づけるようにいつも頑張って練習しています。それで、次の曲ですが、スタートという曲で3曲目いってみたいと思います。一雪ちゃん、すいません、一雪ちゃんじゃないんですけど元雪ちゃんでお願いします。
次の曲が最後の曲なんですけれども。